歌詞、我らが愛する北海道は、1908年に発表された日本の楽曲である、作詞、石森和夫、作曲、田村虎造。作詞者の石森和夫は、道の区国と名郡出身で、東京帝国大学文学部を経て、札幌市半額交代の教諭を歴任するから、歌人として活動した。本曲は発表翌年の1909年に、 文部省検定を経た後、大正から昭和初期にかけて、北海道全域で広く愛称されるようになり村の行事や小学校の運動会でも演奏されたという。北海道が正式な同民化を制定したのは1966年の光あふれてた曲が最初である。ところが、1970年観光の 都道府県歌集では正式な道民歌が制定された胸を記載しつつ長い間歌い継がれてきた歌として都の注釈を添えて光あふれてでなく我らが愛する北海道を掲載しており遅くとも1960年代までは北海道民の間で非常に広く浸透した歌であったことが伺える。1958年札幌市中央区のも岩山ロープウェイも岩 山陸駅の近くに本局の下避が混流された。1981年には、和夫の長男で児童文学作家の石森信夫を検証する、ふるさと札幌四人も自然も美しく荒れの石踏みが、和夫の石踏みと親子体になる形で混流されている。本局は、地、局とも著作権の保護期間を満了し、パブリックドメインになっている。 可否に刻まれているのは2番までである。1、2、3、4、5、6、7、8、9、11州は1869年に千島国を含む11の両生国を置いたことに由来する北海道の旧称である。ヌタプカムウシベは大雪山のアイヌ5名だが現在はヌタプカウシペと転写されることが多い。5番では北として 北千島の占い、森島までの領有を謳っているが、1951年のサンフランシスコ講和条約により日本は千島列島のウルップ島以北について領有権を放棄している。当該地域は1945年のソビエト軍侵攻からソビエト連邦、1991年以降はロシアの実効支配下だが、日本政府はウルップ島から占い、 森島までは貴族未定地であるとの見解をとっている。ありがとうございます。